眠れるラジオ。褒めてほしいのコーナー。こんなに頑張ってるのに誰も褒めてくれないなとか、褒めてほしいけど人に言うほどでもないなとか、そんな出来事を送ってください。僕があなたのことを最大限褒めさせていただきますというコーナーでございます。いきます。神奈川県うぴまるさん、こんばんは。3年前にガスケツさんのラジオに出会ってから寝る前のルーティンはガスケツさんのラジオを聞くことです。私は動物看護師になりたくて大学に通ってるんですけど、この度動物病院さんから内定をいただきました。3年間学校の実習や外部での実習が本当に本当に大変で、理不尽に怒られたりして毎日辛かったんですけど、何度か乗り越えた私を褒めてください。はい、あざす。動物の看護師もやっぱ大変なんだね、きついんだね。人間の看護師、人間の看護師って違うな、普通の病院のね、看護師さんも実習の時めっちゃしんどいみたいな、なんか先輩たちがもうその実習生にこうきつく厳しく対応するのがもう通例行事になってるから、なんかめちゃめちゃ大変だっていうのは聞いたことあるけど、やっぱ動物もなんだね。いやーね、まあね、命預かるわけだから、まあそういうことにもなんのかね。いや動物相手って本当に大変そうだね。でもその先輩たちが厳しいもあるだろうし、ね、どこが痛いですかとか言っても教えてくんないもんね、動物って。いや大変だよ。あともうなんかあれだってね、その犬とかってさ、結構その具合が悪かったりとかしても結構こうそれを見せないようにするらしいね、本能的に。なんかこう弱いところを見せないっていう、もう弱み見せたらもう襲われちゃうから、あもう全然平気ですよみたいな。でなんかもう飼い主が、あなんかおかしいなと思った頃には結構悪化してるみたいなね、なこともあるみたいな。なんだか悲しいやら、まあちょっとね、なんかこう心配させないようにしてくれてんのかなみたいな可愛さもありながら、いやまだ出るね、夢にね。実家で飼ってた犬、多分一生出んだろうな、月1ぐらいで出てくるもん、実家で飼ってた犬。全然関係ない話だけど。いやでもね、もう俺は思うことにした、夢で会えたから嬉しいなっていう風に思うことにした。まあ本当に一番可愛い犬だったんで、本当にありとあらゆるものの中で、俺調べですけど、例えば悲しみという感情とか、時間という概念とか、水素原子とか、もう本当にこの世の中のありとあらゆるものの可愛いランキングをこうつけた時に、まあ、どう考えても1位だなっていう、まあ、そういう犬だったんですよ。もう神羅万象の中で1位っていう、もうこれはもう紛れもない事実。っていう犬だったんですよね。だからやっぱ夢にも出るよねっていう、ね、だいぶ話がそれましたけどね、動物病院ね、いや頑張ってください、本当にね、本当に動物の病気を治したりとかっていうのは本当にすごいことですよ。本当によくここまで乗り越えられましたね、これからも頑張ってください。はい、次行きましょう。東京都やつくん、やっこくんかな、わかんない。ガスケさんこんばんは。僕には1年近く付き合っていた彼氏がいたのですが、僕っ子かな、理由があってその人とはお別れしたのですが、その3日後くらいにまた新しい彼女を元彼が作ったらしくて、そのことにムカついていた僕は友達にちょっとした愚痴を吐いたりしているのですが、前振り長くてすみません。本題に入るんですが、その元彼、別れた途端にお前呼ばわりしてくるタイプの人で、別れたのにすごい LINE を送ってきて、謝罪文をいきなり送ってきては僕のことを叱りつけてきたりして、情緒不安定なヤンデレ元彼なんですが、その元彼に愛想つきながら頑張って生きている僕のことを褒めてもらえたらなぁなんて思ってます。採用してもらえたら嬉しいです。なかなかこうキャラが濃いですね。なんかその僕っ子の女の子とヤンデレの元彼ね、なんか
キャラが割と大渋滞を起こしてるみたいな濃いカップルですけどね。まあ大体その別れた直後とかってね、男の子は結構なんか解放感に満ち溢れてるというか、あもう自由だみたいな感じになってるけど、大体 2,3 ヶ月ぐらい経つとなんか寂しくなってくるんですよね。これは非常にわかります。僕もそうでした。で酒飲んで酔っ払ってる時とかにこう LINE しちゃったりするんですよね。ダメだとは分かっていてもまあとはいえなんか説教みたいなことはしないですけどね。やだね、説教してくる。しかもお前呼ばわりで、お前よとか言って、なんとかなんとかじゃねえかよとかつって、まあそいつとはもう距離置きなさい。もう愛想よく振る舞わなくていいよ。マジで距離置いた方がいい、と思うけど、なんか距離を置けない事情とかもあんのかね。まあじゃあそれを耐えてるっていうのはね、確かに大変なことでございますから、まあよく耐えてるなと思います。はい、ありがとうございます。次行きます。宮城県春さん、初めてお便り書きます。自分はイベント系の専門学校に通ってる冴えないメガネの男です。高校まで勉強面で苦労してこなかったのですが、自分がやりたいことのために入った専門学校で、人間関係や自分の性格、自分の仕事のスピードの遅さなどにとても困っています。今思うと高校まででも自分の性格のせいで人間関係がこじれたり病んでた時もあったのですが、専門学校で将来のことを考えた時に不安になっています。発達障害かもしれないと言いますか、ネットの情報のほとんどが当てはまっているのですが、それを認めたくない自分と自分の弱さを認めないとなと思っている自分がいます。そんな自分でもやりたい仕事のために大手の会社への内定が決まりました。今は自分の伸ばし癖などに苦労しながらも必死にもがいて勉強して、4月から上京して頑張れるように努力をし始めています。そんな自分を褒めてくれる人もいないし、認めてくれる人がいないため、今回お便りを送らせていただきました。今後も寝れないときはラジオを聞いて楽しませてもらいます。はい、内定おめでとうございます。いやすごいじゃないですか、大手。まあでも一回ね、いやなんか俺はそのまあ、僕も ADHD 持ちなんですけど、診断もらった時なんかちょっとこうほっとしましたけどね。あ、なんかこうぼんやり感じていた生きづらさってこれが原因だったんだっていうことで、なんとなくこうほっとした部分もありましたけどね。だからなんかこう対策もあるじゃないですか。なんかこう物忘れとかも結構あるから、まあなんかそこはじゃあちゃんと何か感じ、やらないといけない時があるときは絶対にアラームかけようとか、なんかね、なんか現代社会便利だからね、どうにでもなるから、なんか別に認めるのも悪くはないと思いますけどね。まあまあでもそんな中でもね、内定取って上京するんでしょ。いやすごいじゃない。いやおめでとうございますね、頑張ってください。もう今もう働いてらっしゃるってことですよね。ちょっとこう仕事の感じもなんとなく分かってきてみたいな時期ですよね。はい、引き続き、まあ、頑張りすぎず頑張っていただければなと思います。はい、ラスト、カナダレッドディアお住まいのぶち込み岩渕さん、ガスケさんこんばんは。いつも寝る前に動画拝見させていただいております。現在カナダに留学中の16歳です。こっちに来てから約1ヶ月が経ち、少しずつ環境に適応できるようになってきました。最初は家のことから学校のことまでわからないことや不安だらけでしたが、海外では物怖じせずに発言するということが大事だと聞いていたので、遠慮せずに話していたら問題もだんだん自分で解決できるようになりました。異国の地で自分の力で頑張っている僕を褒めてほしいです。いやー、16歳の時にカナダに留学か。いやーなんかこう俺が16歳の時にって考えると、いやいてやなんかできねえなあの時の年の時にカナダに留学ってか、今でも無理だもんな。海外行くとかちょっと不安だもんな。
いやーすごいよなね、カナダといえば、まあ、僕今映像の仕事してるんですけど、もうあの CG 合成の技術がすごいスタジオがいっぱいあるんですよ。そうだから CG 技術のこうハリウッドの本拠地みたいな感じなんでね、いやなんかカナダとかちょっと憧れはあるんですけどねいやーでもさ、もう本当にこの年まで海外行ったことないまま生きてきたのもちょっとな恥だなとも思ってるので、うん、まあ、一回行ってみたいな、カナダとか、うん、カナダ、フィンランド、うん、もうさっきバキドーチャンネルのね、オランダ旅の動画を見てたんだけど、ね、いいよな、あんなんな。はい、ね、カナダ、いやもう本当に、でも本当にその年でね、その経験できたの、マジで羨ましいんで、うん、もうかなり大きな方になると思うんでね、頑張ってください。はい、ありがとうございました。ということで褒めてほしいのコーナー以上となりまして、眠れるラジオスタートです。ガスケツの眠れるラジオ、皆さんこんばんは、そしておやすみなさい。眠れるラジオガスケツです。このラジオはよく眠くなると言われる僕の声とヒーリング音楽を一緒に聞いていただき、気持ちよく寝落ちしていただこう、そんなコンセプトでお送りしております。今日も聞いていただきありがとうございます。このラジオで寝落ちできた方、ぜひ明日も聞きに来てください。そして、寝ちゃって聞けなかった部分なんかは、その良き時間、作業中とか帰宅途中とかにでも聞いていただけたら嬉しいなと思っております。よろしくお願いいたします。ということでね。まあ、先週はライ麦くんとサウナに行った時のお話をね、させていただいたんですけども、ライ麦くんのチャンネルの方でもね、その時の話をされているので、はい。ぜひ皆さん聞いてみてください。忘れてなければリンク貼っときます。忘れてたらごめん、うん、ちょっと忘れっぽいんで僕、はい。まあ確実にライ麦くんもサウナ沼にはまってる感じがすごいする。なんかあのあとライ麦くんも自宅に戻ってからなんか一人でサウナ行ってるっぽいんで、うん、まあ完全にはまらせてんなっていう、いやーね、まあまあやっぱサウナってねみんなハマるんだよな。なんかさ、食べ物とかさ、なんか趣味、音楽とか、なんかいろいろさ、人に勧めてもさ、なんかあんまりハマってもらえないことって、ね、皆さん経験あると思うんですけど、サウナはね、結構高確率でみんなその後もハマってる気がする。まあ、危ない趣味ですね、これはね。まあ、僕はサウナ大好きですけど、体にいいわけはないと思ってる派なんでね。まあ、ほどほどにね、していきたいなと思うんですけど、はい。前回のコメント欄読んでいきましょう。はい。あ、ライ麦くん、夜話ライ麦さんね、また初めてをもらわれちゃいました。最高だった。唯一の後悔はまた次回以降に持ち越しで、ナイスプランですごく楽しかった。ありがとうということでね。いや、こちらこそありがとうございました。本当に。付き合っていただいてね。まあ、また行きましょう。はい。あ、ひまわりさん、8万人おめでとうございます。 7.95 万人ぐらいからずっとそわそわしてました。勝手に10万人いきますようにって願ってますね。ということで8万人登録者、8万人ですね。いや、ありがとうございます。8万人の皆様全員が全員は聞いてないと思いますが、はい、まあまあまあね、まあ、ゆっくりゆっくりですけれども着実に、まあ頑張っていきますので、はい、ありがとうございます。うん、まあ、銀の盾もらえるぐらいまでは頑張りたいよね。せめてね。うん。で、ちょっとなんか、やべえってなった時に、僕はメルカリで売るんで、うん、まあ、皆様ね、よろしくお願いいたします。はい。すずさん、こんばんは。今日は33回目の結婚記念日でした。早かったですね。今月中旬に息子の結婚式です。今からワクワクして眠れないかも。でも明日もあるのでガスケさんを聞きながら寝ます。おやすみなさい。うん。なんかね、めでたいこと続きでおめでとうございます。33回目。ああ。いやーでもすごいよな。なんかうちの親とかもそうだけど、30年以上一緒に続けるってね、すごいことだよね。いや、本当に素敵なことですよね。いや、息子さんも結婚、ご結婚おめでとうございます。はい。
ちいさん、食中毒で体調不良の中寝るために聞きに来ました。今日も耳心地の良い動画最高です。ガスケツさんも食中毒には気をつけてくださいね。きつすぎます。いや大変だよ。マジで大変、食中毒、僕食中毒結構コンプリートしてるんですよ。大腸菌、カンピロバクター、ノロウイルス、全部軽減してるんですけど、全部地獄なんで皆さん気をつけてください本当に。お肉はちゃんと熱して食べること。確か僕はカンピロバクターはなんか生レバーみたいなの食って怒ったんで、あと冬の季節とかはね、まだ大丈夫だと思いますけど、もうした方がいいかな。ちゃんと手洗いうがいねしっかりということではい、ありがとうございます。マジで地獄ですよね。はい、ありがとうございます。ということで、その他にも、ライムギさん、ミニミニさん、チョイさん、タツヒメさん、レンクストマさん、ジュンペイさん、モモタケさん、ひまわりさん、マルさん、スズさん、ミニミニさん、チャオさん、チーさん、モチコさん、ハルさん、ガソリンを入れて満タンにするさん、ミコさん、トモさん、猫の二郎さん、メイアイさん、ミセス羊さん、マイさん、ハナハナさん、ボーイスイートさん、コメントありがとうございました。番組ではあなたのお便りお待ちしております。お便りは概要欄に貼ってあるお便りフォームから送ってください。募集しているコーナーに関しましてもその中に記載ありますので読んで送っていただければなと思います。よろしくお願いいたします。あと YouTube のコメント欄はですね、番組の感想でもいいですし、最近あったこととかガスケツに伝えたいこととか、別に先週書いたことと同じことでも構いませんので、なんか肩の力を抜いてね、何でも構いませんので、いろいろ書いていただけたらガスケツも良き感じに拾いますので、何卒よろしくお願いいたします。ということで、しばらくヒーリング音楽をお聴きください。
い、ということでぼちぼちお話しさせていただきますけれども、大丈夫ですか？話すよね、ということを毎回やってるわけですけども、はい、ということでね、いや今週も忙しかったな。もう仕事仕事の毎日でしたね。あ、でもあのあれだ、岡野陽一さんのライブに行かせていただきましたね。芸人の、ね、いやめっちゃ面白かったんだけど、去年みたいな、まあ、去年も話したんだけど、去年あの岡野陽一さんのライブで財布落としちゃって、財布を取りにライブ会場に戻ったら、本人が対応してくれて、直接本当に岡野陽一さん本人から財布を返してもらうっていう激ヤバなことがあったんですけど、去年は、まあ、今年は別にそんなことはなく、普通にライブ見てご飯食べて帰ったっていうだけなんでね、まあ、特に話すこともないんですけど、でもなんかあれかな、なんか最近よく水曜日のダウンタウンとかにもね出てらっしゃるじゃないですか。なんかちょっとこう若いファンが増えた気がする。なんか今までちょっとこうちょっとね年齢層高めだったような気がするのよ。本当に30、40代が結構ボリュームゾーンだったかなと思ってたんですけど、今回ちょっとね若い女の子とかがなんか増えてた気がする。ああそうかと思っていやでもめちゃめちゃいいライブでしたね。まあ、やっぱ毎回面白いのめっちゃ、はい、まあそんぐらいですかね。ふつおた、静岡県サナさん、こんばんは、長文失礼します。私は20歳の大学3年女子です。私には付き合ってもうすぐ3ヶ月になる彼氏がいます。その人は中学の時の一つ上の部活の先輩で社会人の人で、再会し意気投合し付き合うことになりました。今までも何人かの、かっここの年では多分多め、かっことじの人とお付き合いしてきましたが、好きという感情が分かりませんでした。でも毎日大好きを伝えてくれる今の彼氏のおかげで好きが理解できた気がするし、自信を持ってその人が大好きだと言えます。周りからは冷静でしっかり者だと言われ、甘えるのがあまり得意ではなく、どう甘えたらいいのか分かりませんでした。そのため付き合った当初から彼に対してクールに接していました。しかし最近、今まで経験したことのないほどの甘えたい感情に襲われ、ちょっとのわがままを言ってみたり、ベタベタくっついてみたりしました。彼はいつも通り何でも受け入れてくれていましたが、どうした？なんかいつもと違うじゃん。今日はちょっとわがままだね、と言われました。その言葉に対して、わがままってやっぱり良くないのかな、とかイメージが変わりすぎて、嫌だったかな、とかいろいろ考えてしまって、またクールな私に逆戻り。ただ様子がいつもと違かったことに戸惑っていただけでしょうか。彼女にわがままを言われたり甘えられたりするのは嫌じゃないですか。嫌なことあるかい嫌なわけないだろう。最初はちょっとクールだった彼女が徐々にこう甘えてくるようになったり、ちょっとわがまま言うようになってきた。めっちゃ可愛いだろそんなの。何を気にしてんのよいや最高だろ。本当に最高まである。もう最高です、大丈夫ですいやいやめっちゃいいと思う全然。いやただね、行き過ぎたわがまま本当に良くないよ。なんか LINE の返事は10分以内にしろとか、あとなんだろうな、ずっと電話つなげてなきゃ嫌だとか、なんかそういう相手の時間をめちゃめちゃ奪うようなわがまま、そんなんはちょっと嫌だと思う。俺は嫌だった過去あったけど、そういうのマジで辛かった。本来楽しいはずである彼女との電話の時間がもうどんどん苦痛になってって、電話来ても無視したりとかするようになっちゃって、あもうこれダメだと思って、まあ別れる方向に向かったりとかしてたからそんなんはダメだけど、なんか甘えてくるとかさね、なんかちょっとしたわがまま言うとか、まあ、そんなめっちゃ可愛い。ただ行き過ぎはダメねいやでもどうなんだろうな、こう
普段クールな彼女がこうたまにそういうのを見せるというのがいいのかもしれない。なんかそのなんかメガネは好きだけどこうたまにかけてるのがいいみたいな、ない、そういうの、そのギャップにこう来るのかもしれない。うーわかんないけど、うん、いやまあこれ塩梅ですね。うん、いやそう、甘える、甘えるは別に甘える 100% でもいいと思うけど、わがままは結構塩梅あると思う。うん、でもなんかわがままを全く言わないのも言わないのでちょっと寂しい、これ難しいね。ね、本当にわがままは塩梅だね。ごめんねわがまま言って俺も。そんな気がする。うん、はい。海外お住まいのカニカマさん、ガスケツさんこんばんは。今思ったのですが、ガスケツさんの声って香取慎吾さんに似ていますね。もしかしてガスケツさんって。お体に気をつけて頑張ってください。いやバレちゃったか、俺香取慎吾なんだよ。うーん、ほげー、生かだ、お前は生かだね。うん、おはーね。うん、ちょっと世代がバレるね。うん、香取慎吾といえば西遊記、こち亀、慎吾ママなんで、ええ、うん、生かね、生かなんかいろんな人に似てるって言われるな。うん、なんか他にもいたよな。なんか忘れた、俳優さんの誰だかに似てるとか、社会科の先生に声が似てるだとか、もう言われすぎてて、もう自分が 何に似てるのかよくわかんないね。うん、あとそのラジオで話してるときは俺結構静かに話してんのよ。うん、だから多分こう直接会って話したらまたちょっと声の感じとかも違うかも、もしかしたら。うん、普段はこの感じでは話してないから。うん、東京都ウサンジンアイスの実、私は誰さん、ガスケツさん、ガスケツさん助けてください。今私は誰状態です。というのもアイスの実という同じ名前の人が出現したのでラジオネームをウサンジンに改名したんです。ですが私ではないアイスの実さんのお便りをよく聞いてみると、出身、年齢、性別、何から何まで私と同じなんです。しかもお便りの内容も全て私が経験したものなんですよ。こんな奇跡あるんですか？それとも私がただ寝ぼけてお便りを送っただけなんでしょうか？今一人でパニクってます。寝てましたが衝撃すぎてベッドから飛び起きてきたんですよ。私が寝ぼけてただけ説が有力ですが、ガスケツさんはお便りが送られてきた端末など同じ人かどうかわかる情報はあるのですか？同じ人だと思いますか？もし私ではないアイスの実さんがいたら教えてほしいんですけど。めっちゃ勢いで書いたのでぐっちゃぐちゃだと思います。ごめんなさい、ベッド戻ります。おやすみなさい。ウサンジン、何ウサンジンって。あ、ミという字、アイスの実のミという字をこう分解するとウサンジンなのね。あ、なるほどね。はいはい。そんなことある？いや絶対君でしょ。まあでも僕がそのお便りを読むのがまあちょっと結構そのコーナー、まあ普通オタは割とすぐ読むけどコーナーは割とその昔というかだいぶ遅れて読むんで、まあ忘れてただけじゃないの。まあそれかまあ第二人格が実は存在してるか。うん、なんか夜無遊病みたいな感じでウサン人の第二人格であるアイスの実がこう何かしてるとかね。怖い話だけど。うん、でちなみにまあお便りは特にそのこの人とこの人が同じ人だっていうのは特に確認はできないんですよ、こちら側からは。まあ、なので分からないですけど、まあ多分君が送ったんだよきっと。うーん、あ何あちょっと待って、番組の感想のところに、もしかしたら
この感想のところに LOVE 的なことを書いてたかもしれない。はあ、ちょっと、はい、書いてますね。これあなたです。なんかラブガスケツみたいな感じですね。うん、書いてるんだったら君じゃないこれは。はい。でもよこんな寝ぼけて長文書くかね。怖いね。まあなんか健忘症かなんか発動してるのかな。はい。ということで、はい。解決。はい。ということで。眠れるラジオこれぐらいにしときましょう。これでも眠れないよという方、シャッフル睡眠法の動画というものがございます。こちらかなり眠れる方法として話題ね、精神科の先生がお勧めしていたという声も聞きますね、かなり眠れる方法ですのでぜひとも聞いてみてください、まあ、あと僕の朗読の動画だったりとかもう一本ラジオ聞くとかね、まあ、引き続きうちのチャンネルで過ごしていっていただけたらなと思います。よろしくお願いします。あとこの後もヒーリング音楽続きますので、このまま寝落ちという形でも大丈夫かなと思います。はい、それでは今まで聞いていただきありがとうございました。お相手はガスケツでした。 See you next time。 セイキン TV。 セイキンミュージック。